中日歴代ドラフト2位、当たりが少ない。ドラフト2位過去10年、2024年吉田清渡る、2023年津田寛、2022年村松開仁、2021年甲斐コース進、2020年森博人、2019年橋本祐希、2018年梅津明大、2017年石川翔、2016年京田陽太、2015年佐藤優。中日のドラにって成功しないよな。どの球団も2位ってそんなに活躍してないんだよな。3位4位くらいが一番ドラにで成功しそうなイメージあるけどどうなんかな。ウェーバー順早くても遅くても微妙そう。ドラ2の成功って本当に岩瀬くらいじゃないの。山崎、大砲、森野、又吉、京田といる。よく見ると歴代ドラにって移籍した選手かなり多いな。森野正彦で移り来るだろ。ドラ1もスケール小さい当たりが多いよな。強豪選手いっぱい取ってるはずなのに。5位の地元枠は確定演出。1位指名を藤出割と当てて指名順も B クラスだから早いはずなのにこれか。